レオレオ戻ってきて、こっちどうぞ。レオこっちどうぞ。こっち来て、ここどうぞ。はい、偉いね。はい、リカさん。はい、どこ行くの？まだ乾かすよ。こっちおいで。はい、こっち来てください。乾かすよ。こっちおいで。ここどうぞ。どこで乾かすの？そこがいい。じゃあそこで乾かそうか。いや、乾かす。逃げちゃうの。こっちどうぞ。ここどうぞ。こっち来てるよ。乾かすよ。もうちょっとふわふわなろう。マリカさん。どこ行くの？ちょっとまだ入らないで。はい、お座り。お座りできる？お座りできますか？お座りしないの？お座りやだ。あ、できた。偉いね。あ、リカさん。あ、リカさん。もうちょっと乾かそうね。レオ、乾かしますよ、もうちょっと。ドライヤー。お座りは？じゃあこのまま乾かそうか。乾かしとく。乾かせる。お座りしない。お座りするね。はい、にっこりさん。偉いね。ほらほら。